東京ドームです。読売ジャイアンツ対横浜 DeNA ベイスターズ、このゲームの模様をお送りいたします。さあ、まもなく試合開始となります。登板です。ベイスターズ打線相手にどういった投球を見せるのか。さあ、注目の立ち上がり、トップバッターは上里。第9球投げた、ムービングファーストはボール。第2球投げた、ストライク、膝元厳しいところ。第3球打ちました、これはいい当たり、入れば先制だ。打球はライトフェアフター、ホームラン、先頭打者ホームラン、発球は無情にもライトスタンドへ。ヒットだったでしょうか、完璧に捉えられました。素晴らしい一発をベンチも祝福。リプレイで先制の場面をご覧いただいています。バッターは2番オースティン。第9初球ムービングパスと空振り。1球目空振りから第2球打ちました、追い込んでから第3球をボール。第4球を投げた、低め外れてボール。次は5球目打った、これはいい、岡本ダイレクトでボールを掴んでアウト、ワンアウト。第9球投げました、ストライク、いきなり150キロ。第2球外のボール球打った、センター前に出る、取りました。これで2アウト、ランナーありません。バッターは4番佐野。第9球ランナーがストライク、まずは入れてきました。第2球2球目ストライク、簡単に2ストライクと追い込んだ。第3球を投げました、打ちました、ファール。第4球を投げました、インコース低めいっぱい、見逃し三振。2回の表、これからベイスターズの攻撃に入ります。トップバッターは宮崎。打った、強い当たり、伸びた、伸びていった、ホームランだ、ホームラン、ソロホームラン、発球が無情にもスタンドへ、初球を持っていかれました。さあ、チームメイトからも祝福を受けます。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。バッターは6番ロペス。ロペス背番号2。第9投げた、見送ってストライク。1球目ストライクから第2球、バッターの足元、投球はこれから3球目、打ちました、三塁線切れました、ファール、危ない球。次は5球目投げた、ボール。第6球を投げた、打ったに当たりだ、抜けた。ロペス、いいバッティングを見せました。バッターは7番伊藤。投げた、初球送りバント、ピッチャーの右へ転がした、アウト、ランナー二塁に進みました。ワンアウトランナー二塁に変わります。投げました、ストライク、まずは決めてきました。第2球投げました、危ない球。第3球を投げました、スライダーボール。投げました、打ちました、ファールボール。さあ、5球目打ちました、破った、ボールは中継、ロペス三塁です、と山野、ナイスバッティングです。ジャイアンツなおもピンチが続きます。投球これから2球目、空振り、少し迷ったか。第3球を投げました、3球目ストライク、追い込んでいます。第4球を投げた、打った、坂本ボールを取る、二塁へ送る、二塁フォースアウト、アウト、ダブルプレイ、スリーアウト。ベイスターズ、この回1番からの好打順になります。先頭バッターは上里。第2球投げた、変化球はボール。第3球を
投げました。危ない球。次は4球目。投げました。見送ってストライク。第5球。投げました。5球目ストライク。第6球を投げました。速球。空振り三振。右バッターボックスにはオースティン。最初のバッターボックスはサードライナーに倒れています。第2球打ちました。ファール。第3球を投げました。引っ張った。ヒット。レフト前ヒットになった。オースティン、いいバッティングを見せました。バッターは3番ソト。第1打席はセンターフライに倒れています。第2球投げた。打った。これは強烈。さらに伸びていく。フェンス直撃。センターからセカンドへ。ソト、ツーベース。ピンチを広げてしまいました。ワンアウトランナー二塁三塁となりまして、佐野インローへ。変化球外れてボール。第2球打った。痛烈な当たり。抜けた。センターからサードへ。ベイスターズ1点入りました。佐野タイムリーヒット。ジャイアンツなおもピンチが続きます。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。ワンアウトランナー一塁三塁となりまして、宮崎第9球投げた。高めストライク。まずは入れてきました。投球これから2球目。2球目空振り。第3球を投げた。1球外した。ボール。第4球を投げた。危ない球。第5球投げた。打ちました。一、二塁間ライナーで破った。ライト前ヒット。ベイスターズさらに1点追加。4対0。リプレイをご覧ください。ワンアウトランナー一塁二塁となりまして、ロペス第9球投げました。打った。ショートゴロ。ゲッツーになるか。二塁送球。セカンドフォースアウト。アウト。ゲッツー。スリーアウト。チェンジ。さあ次の投球。打った。引っ張った。頭上を越えていく。サヨナラか。増田三塁目。サヨナラ。サヨナラ勝ち。中島サヨナラ勝ち。